室前だったら水遊びのとこ行こう。あああ、静岡なんですか。あ、ちょっとおとなしいね。楽しい。かわいい。降らない。快晴でございます。本当だ。やばい、めっちゃ濡れる。俺は濡れている。海の雨。指導者のナスララ氏は報復作戦は計画通り完了。最近結構痩せたからブカブカになっちゃって。行こうか。降りれるこれ。賢いね。よし、ハウス。海に出る予想なんですが、同じような場所で、雨と中心から離れたところで吹き返すからです。はい。スイカ食べる？じゃあハウスして。スイカ食べる？じゃあハウスは？ハウス。スイカいらない？スイカ。食べる？いらないか。ハウスは？あ、シールあるよ。ハウスは？あ、ハウスした。偉いね。Thank you.
リウムのハイカロリーで無滅の生活。うんちするんじゃない？ティム、あ、そうそうそう。ティエ。